あたしのリスナーにさせてあげる。光栄に思いなさい。プリコメチャンネルリライブ。ラジオをお聞きの皆さん、1週間ぶりですね。おいっすー、ペコリーヌ役マオです。ラジオをお聞きのあらじ様、こんにちは。コッコロ役伊藤美久です。ラジオをお聞きの皆さん、ぶっ殺すぞ。キャラ役立花梨花です。はい、このご挨拶は私たちの演じさせていただいているキャラクターの口癖なので、あまりお気になさらず。はい、今回のオープニングの話題にはですね、こんな投稿をいただきました。はい、プリコネームとんかつラーメンさんからいただきました。おいしそう。ありがとうございます。美味しそう。確かに美味しそう。とんかつラーメン美味しそう、うん、カロリーカロリーみたいな。すごいすごいですね。いいね。はい、そんな美味しそうなとんかつラーメンさんから出てきました。マオさん、ミクさん、リカさん、美味しそう。美味しそう。美味しそう。プリコネチャンネルリダイブ、皆さんのトークを毎回聞いてると、この3人は見た目が可愛らしいのに中におじさんが住んでいるのかと感じることがあるので、たまには自分の女の子らしい点についてアピールお願いいたします。およよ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 、女の子らしい性別。あーあー、それ私もそうだ。あ、いたしま、私も私もそうだ。性別だったんだろう。ほら、でもミクにはお菓子がある。そう、お菓子作れます。そう、お菓子があるよ。お菓子作りだ。お菓子があるし、リッカ様にはお色気がある。あ、ほんと？あの、お色気、まだまだお色気を感じます。まだってどういうことさます。だんだんあの、接してきたらっていうの。あ、そっか。はい、まだえ、でもほら、まおちゃん、まおちゃんはほら、なんかなんか、ほら、こういうどじっこのところ。あ、どじっこハンバーグ、ほら、ハンバーグ。ハンバーグ作れ。ちょっと焦げちゃったみたいな。女子力。あー、ダメだこりゃー。我々プリンセストークとは一体これからだ。そうだよ、これからだ。伸びしろ。そう、伸びしろがあるっていうことですよ。よし、頑張っていこう。オープニングで私たちにトークしてほしいお題を投稿お願いします。さて、プリコネチャンネルリダイブ、この番組は2017年リリース予定のゲームプリンセスコネクトリダイブの世界や魅力を余すところなくお届けするラジオ番組です。それではそろそろ冒険の旅に出発しましょう。プリコネチャンネルリダイブ第5回、あたしのリスナーにさせてあげる。光栄に思いなさい。プリコネチャンネルリダイブ、この番組はサイゲームスの提供でお送りいたします。つながるジングル。このお料理、ハッチーさんが？うまい！好きになっていいですか？改めまして、パーソナリティのプリンセスコネクトリダイブ、ペコリーヌ役マオです。パーソナリティのコッコロ役伊藤美久です。パーソナリティのキャラ役立花梨花です。では今回の番組前半はプリンセスコネクトリダイブについてリスナーの皆さんからのメールご紹介しつつ、おしゃべりしていきます。はい。プリコネームキキョウさんからいただきました。ありがとうございます。マオさん、ミクさん、リッカ様、こんにちは。こんにちは。PV でも使われる主題歌ロストプリンセスですが、歌詞の内容と曲調ともにとてもかっこよい感じの曲になっていて、早く CD を手に入れて何度も聴きたいと思っています。うん、お三方はこの曲を歌うときに気をつけていることやどのような気持ちを込めて歌っているのかなと思いました。こんな気持ちを込めて歌ってるよってのがあれば教えてほしいです。ありがとうございます。ありがとうございます。いかがでしたか、レコーディングの時などなど。私多分一番最後だったんですけど、プリンセスのレコーディングは、はい、なのでお二人の声をこう聞きながら、うん、歌いました。あらば、そうなんですよ。だから二人が歌ってるって思いながら、こう二人のこうなんて言うんですか、はい、雰囲気とかに合わせながらこう歌うのがすごい楽しかったです。かわいい。お二人はなんか気をつけたこととかありますか？気をつけたというか、なんかどちらかっていうと、キャルちゃんのなんか
こうキャンキャンした感じとかは一旦ちょっと置いていいから世界観出そうみたいな感じで歌ってましたね。そうですね。なんかペコリーヌちゃんのそのなんだ剣士としてのかっこよさの方を重視で歌わせていただきました、うん、確かになんか、うん、今から冒険が始まるぞみたいな、うん、なんかこう世界に旅立ちますとか、うん、冒険に行きますみたいな強さを、うん、意志の強さを出してっていうのを、うん、すごくおっしゃっていただきましたね、かっこよさだな、うん、早くフルで聴いてほしいな、うん、聴いてほしい。でも結構、うん、本当に後半に向けてかっこいいとこいっぱいありますからね、まあ、一番最後らへん本当に私もう思い出すだけでも鳥肌立つぐらいのかっこよさなので、ね、はい、早く CD でね、うん、聞いてほしいですね、はい、リリーベもありますしね。そうですね、ぜひぜひ遊びに来てください。はい、はい、番組後半も主様のメールを紹介してトークしていきます。その前にここで一曲お聴きください。9月20日発売の CD プリコネキャラクターソング01よりプリンセスコネクトメインテーマつなぐもの。つながるジングル。私が黄緑あるじ様を抱っこして差し上げたいのに、これではあべこべですね。さて、今回の番組後半のお便りのテーマはオールジャンル。いろんなテーマのお便りを時間が許す限りご紹介したいと思いますよ。はい、まずは普通のお便り、プリコネームボイジャーさんからいただきました。ありがとうございます。マオ、ま、さん、ミックリッコ様、こんにちは。こんにちは。あ、こねにちはだな。こねにちは。こねにちは。皆さんは美食伝という各地の美味しい料理を食べ歩くことが目的のギルドに属しているらしいですね。そしてグルメといえば、皆さんはそれぞれ出身地が違うみたいですが、地元のおすすめグルメなどはありますでしょうか。もしおすすめできるグルメがなければ、最近自分で作った料理を教えてください。あるよ、おすすめできるグルメ。あるある、おすすめある、ある、出身地、まおちゃんが、はい、大阪府。ミクが、ミクが東京都です。はい、で立花が広島と、はい、いうことですな、はい、あ、それぞれのおすすめグルメ、はい、もう大阪行く時におすすめって言われると、もう551さん、あー、あるとき、ないとき、はい、豚まんもそうですけど、夏はアイスも美味しいんですよ。アイスキャンデー。そう、アイスキャンデー美味しい。そうなんですね。そう、うんうん、美味しそう。あと、陸老おじさんのケーキ。あ、チーズケーキだ。チーズケーキ美味しい。有名だね。美味しい。あれは冷めても美味しいし、あの、あったかい焼きたても美味しいんですよ。ふわふわしてて、だから、みんな食べてね。わー、はい、あ、豚まんの写真出てきた。豚まんの食べ、食べたい。美味しいぞ。食べたいね、これ。大きいですね。皮も美味しい。皮も美味しい。中も美味しい。肉まんじゃなくて豚まんって言うんですよね。そう、豚まん。豚なんです。ね、美味しい。そう、お腹すく。そう。東京とか。東京何でもあるもんな。そう、実は何でもあるんですよ。
いろんなレストランくぬぬくぬぬこれが東京か。なんでもあるんですよ。なんでもあるっていうのはいろんなところからいろんなものをこうやって、ね、ほらいろんなものを集めてるってことでしょ。そうだそうだ、そういう力があるっていうことかしら。くぬぬくぬぬ悔しいから最近自分で作ってるよ。カップラーメン。感情しっぽいもの。カップラーメン作った。あれは作ったって言わないでよ。3分待った。だけど広島はやっぱりあれですかね、お好み焼き。あ、うん、あ美味しそう、ね、これ言うとね、あの大阪府民と大阪府出身の方とは ね、 そうですね、あのちょっとかしこまった感じになっちゃうんですけれども、やっぱねお好み焼きとか牡蠣とかね。あ、そうですね、そうだ、牡蠣有名だし、牡蠣フライ食べたい。あ、フライもいいね。いいですね。食べたいよ。そうだよな、いろいろ行きたいな。なんか、あ、お好み焼きの写真出たけど、もう あれなんですよね、広島風とこう、うんうん、関西風は違うんですもんね。お茶全然違う。全然違う。全然びっくりしましたもん。だって広島であのお好み焼き食べた時、うんうん、わっってなって、もう別物ですよね。別物ですね。何が違うんですか。あのね、作り方がもう違う、精神が違う、精神作る時の精神からも違うんだ。うしかもそんなにお好み焼きに、うんうん、あ誇りを持ってないから言われても何え、待って、広島だけこれ。あ、いや、多分大阪で好きな人はいるんですけど、ちょっと、あのトラウマがあって、お好み焼きはね、あんまりトラウマ。あの、我が家は食卓、うん、全部自分のものを食べ終わるまで席を立っちゃいけませんっていうのがあったんですよ。なんかちゃんとしてる。そうなんですよ。で、テレビとかも見られなくて、うんうん、で、お好み焼きの時だけ絶対に一人一枚出てくるんです。はい、食べ終われなくて、あ、絶対そう、残るんです。いくら自分で調整しても絶対残っちゃって、うん、だからお好み焼き、うん、全部食べきれない、うんうん、イコールアニメが見られないっていうのがちっちゃい頃から植え付けられてて、ちょっとね、お好み焼きって聞くと苦い思い出が出たらわーってなっちゃうんだ。え、じゃあ自分でちっちゃい時から自分作ってます。そう、キャベツとかの量とかいろいろ、すごい、あと長芋とか入れてとろみ出して、おいしそう、出したりとか、おいしそう、してたんです。広島風は逆に自分で作れないからさ、うん、あ、そうなんですね。そうなんですか。そう、結構ざっくり言うと、生地を引いて、うん、その後キャベツ大量にのしたりとか、うん、焼きそばのしたりとか、焼きそばのそばね、うん、のしたりとかするんですけど、それをひっくり返さなきゃいけないんですよ。あ、難しいやつだ。そうなんです、うん、で、ブシャーって飛び散っちゃうんで、そういうのは大体ホットプレートでお父ちゃんがひっくり返してくれる、できる人がみたいな、うんうん、だからこう一人でお好み焼きを焼けるのが、うん、大阪風っていうか関西風の楽しいとこだなって。まとまってますからね。もう何でも全部粉でこうつながってるんで、そうやってできちゃう。美味しそう。もう東京のもんじゃも美味しい。あ、そうですね。もんじゃ。もんじゃって。そうなんですよ。もんじゃ美味しいんですよ。家で作ったりするの？もんじゃって。いや、全然しないです。え、じゃあさ、なんか全然しないです。土曜日のお昼ご飯とかって何作るんだろう。東京のですか？確かに、うんうんうん。土曜日のお昼ご飯。うん。なんか大体お好み焼きのイメージ。お好み焼きとか、そうそう。あ、そういうことか。え、伊藤家は納豆ご飯でしたけど。かわいい。かわいいけど。伊藤家は納豆ご飯と味噌汁みたいな感じ。朝ご飯みたいなのが健康的だ。お昼ご飯に出てましたけどね。あ、でもピザとか。あ、宅配ピザとか。やっぱちげえなー。確かになんか丸いとこは一緒だけど。ちょうど違う。そういうのもありましたね。そうだね。はい、じゃあ続いてのメールに行きましょうか、はい、続いてはですね、第0回でテーマにした止まらなくなるものについてのメールです、うん、プリコネームふーまさんからいただきました。ありがとうございます。まおさん、伊藤さん、立花さん、おいっすおいっす。この時期止まらなくなるものといえばあれですよ、クーラー。おー、今年の夏も暑いので休日の我が家ではすでにクーラー稼働中です。あんまり つけてちゃいかんと思って1時間のオフタイマーを入れておくのですが、切れたら切れたで今度は汗が止まらないってなってしまうので、どうしてもクーラーが止まらないってなってしまいます、うん、皆さんのお家で冷房事情はどんな感じですか、ということで。
とうございます。冷房水クーラー、最近はやっぱり暑いからつけざるを得ないですよね。つけざるを得ないですし、ずっと止めてたんですね。寝るもうお休み時間の3時間後に切れるようにとかしてたんですけど、なんかテレビでそれ寝てるうちに熱中症になっちゃうから、なるべくあの扇風機とかでもいいんで一日中ずっと夜寝てる間もつけるようにした方がいいですみたいなニュースやってて、そうなのってだってただずっとその切れるっていうこうタイマーありでやってたんで、本当にって。確かにそんなずっと浴びてたらクーラーの風浴びてたら具合悪くなっちゃうそうですもんね。当たらないようにあの風をこう、はい、移動させて、なんか直接当たらないようにやっぱ部屋をあの涼しくしてあげないとダメみたいで。そうなんだ。そうなんですよね。でもなんかつけたり消したりするよりもずっとつけっぱなしの方が電気代が安いっていうニュースが今年出てきたけど、そうなんだ。本当？って初めて知りました。でもどうなんだろうね。どうなんでしょうね。なんか声優さんとかだとクーラーだとちょっと喉に悪いから扇風機派ですっていう方も結構ねいらっしゃったりしますけど。何しかも風が当たってると涼しく感じるじゃないですか、だからなんか扇風機買わなきゃなって思いつつも、なんだかんだやっぱクーラーを使っちゃうの。そうですね、あとあのなんか冷感シートみたいなあるじゃないですか、体温を取ってくれるのとかを買ってその布団にしたりして。あそういうのありますよね、冷感のみたいな、ああいうのを駆使してますね。それが一番いいですよね。そうだね、でも確かに冷えすぎ注意ですよ。はい、続いては来ましたよ、なになにコッコロの添い寝コーナー。やったやったなんだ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 。プリコネームサフラン花火さんからいただきました。グチュブグチュブ、どうぞ。宿題の絵日記をサボるとその日のお天気を忘れてしまいますね。私を朝まで主様のおそばに置いてください。主様の夏休みを毎日晴れにして差し上げます。心が現れるよ。ありがとうございます。キャルちゃん、あ、そういう、そうですよね。私はマダムが、そうですよ、マダムありますし、マダムが添い寝コーナーって、キャルちゃんを罵倒するコーナー作りましょうよ。罵倒コーナー大丈夫。いやでもやっぱりいらっしゃいますか、ぶっ殺されるのを楽しみにしてる、ね、我々みたいにぶっ殺されたい人たち。嘘だろ、マジか。大丈夫か、リスナーさん心折れないかな。折れない、大丈夫。欲しい。確かに、こんな僕を怒ってくださいみたいな。叱って。どうしようかな。どうしよう、散らせないで。お願い、叱って叱って、叱ってください。ぜひお待ちしております。では続いてはこのコーナー、もっと美食伝。ギルド美食伝のメンバーとして私たち3人がもっともっと仲良くなるためにさまざまな試練を受けて協力したり対決したりするコーナーです。はい、今回の試練はこちら。はい、今回の配信日が8月24日ということで、はい、25日明日がプリコネヒロインリノちゃんのお誕生日ということで、こちらのリノちゃんがですね主人公の妹キャラということで、今回はなんとお兄ちゃん大好きな妹として遊びに来たお兄ちゃんの恋人を家から追い返してください。一番上手に追い返した人が勝ちとなります。はい、あ、来ましたね、リノちゃん。あ、かわいい。かわいいですね。指持ってますね。こちら、誰が一番良かったかスタッフさんたちに多数決で判定してもらいたいと思いますよ。お兄ちゃんか。お兄ちゃん、あれ、リアルお兄ちゃんがいる方はいないです。いないんだ。みんな架空のお兄ちゃん。すごい。どんなお兄ちゃんがいいとか、
ぱ理想のお兄ちゃんってあります？いないと。いや憧れましたお兄ちゃん、うん、でも私一番上なんですけど、うん、なんかこう頭のいいお兄ちゃんで勉強教えてくれる優しいお兄ちゃんみたいな、お菓子買ってくれるみたいな、そういう優しいお兄ちゃんに憧れてました。でも確かにお兄ちゃんは欲しかった。なんか一緒に歩いてて、それを次の日学校でね、昨日歩いてた男の人誰、え、あれお兄ちゃんって言いたかった。勘違いされたい。まおさんどうだい、うん、私ですか、うんうん、私はね弟がお兄ちゃんみたいなもんだから大丈夫です。間に合って、もう満足してる、あ弟ちゃんがしっかりしてるんですよ。あらしっかりしてて、うんうん、こうなんかへこんだこととか言うと頭をねポンポンしてくれるんです。いいでしょうくれそのお兄ちゃんくれ、やろうやろう、うちの弟はやろう、いいやろうぞ、いいな、いいな。そうなんですよ、だから弟だけど、うんうん、なんかお兄ちゃんっぽいし、言われましたもん、なんか姉貴はなんか姉貴っぽくないよねって、なんか小学6年みたいみたいなえってもう成人してますよってなった。仲良し、仲良しなんです。わいいな、そうなんですよ。わあそうか、羨ましい。じゃあ今回はそのお兄ちゃん大好きな妹になってで、はい、遊びに来たお兄ちゃんの恋人を家から追い返すということは、うん、はい、最初にじゃあまず真央さんが恋人役、ミックが妹役と、あ、わかりましたということですね、うん、じゃあ恋人役の真央さんが遊びに来てくださいね、はい、それではお願いします。はい、こんにちは。あ、こんにちは。うん、ミクちゃんこんにちは。あ、誰かわかんないけど、女の人から電話来てお兄ちゃん出てったよ。え、女の人から電話来て、うん、早く行った方がいいんじゃない。あ、家にいないのかな、うん、あ、そっか、じゃあちょっと連絡してみるね。ありがとう、うん、お邪魔しました。バイバイ。いや、そうそうね、そうね、絶対走っていくでしょ。ここもね、ここも地上の誰よ、なってちゃんと妹から聞いたんだからね、みたいな。あーですよ、妹はこれでお兄ちゃん帰ってくる。怖えー兄になりてー、やりたい。はい、いやー、こんな感じで、うん、じゃあ続いてはミックが恋人役で、私たちは長い妹役ですね、はい、いや、ミックの妹とかってマジか。え、違う、恋人役だからね。あ、そっか、追い返すもんですか。私恋人役です。ちょっと心を鬼にして。やだ、ダメ追い返してください。追い返さなきゃいけないね。よし、それではお願いします。ピンポーン、お邪魔します。はい、あ、ミカちゃん久しぶり。あっちっす、あ、どうも。今日何しに来たんですか。え、あの子が絶対この時間に来てって言うから来たんだけど。いや、うちのお兄ちゃんがそんなこと言うはずないんで、ちょっと勘違いするのとかやめてもらっていいですか。ちょっとえ、あ、はい、でも私付き合って。付き合また出直します。やばいなんかバチバチしてやすごい、妹さんが妹性格悪すぎるでしょチーって怖いよ、グレてるよ。やだやだやだ、負けちゃったな恋人。やだ、すぐすぐ。はい、じゃあ今度は、はい、私たちはなが恋人役で、まおさんが妹役です。はい、追い返してくださいね。はい、それではお願いします。ピンポーン。はい、ごめんください。あー、どうも。まおちゃん久しぶり、元気だった？お久しぶりです。はい、どうしたんですか今日。今日はまお太郎くんに呼ばれてきたんだけど。あー、あ、今部屋かな。そう、今太郎体調崩してて寝込んでるんですよ。本当？あ、そうだそうそうそう、でことずかってて風邪移しちゃいけないから今日はちょっとごめんって言ってたんで、また日を改めて来てもらってもいいですかね。大丈夫、うん、私そういうの気にしないから。ダメダメ、神様が気にしなくても太郎が気にしちゃうからね。大丈夫、ほら傷、そういうの押し付けがましい人ってね、ダメだと思うよ。嫌われると思う。聞こえなかった？太郎はね、押し付けがましい女の子ね、多分嫌いだと思うんだ。ほら、ちゃんと気を使って風邪を移しちゃいけないから帰ってくれって言ってるの。だから後日改めて来てって言ってたから。うん、今日はごめんね。うん、またまた、じゃあね。はい、バイバーイ。
怖いだろ。いやこれが一番怖くないですか。そうほら声にするわねえわ。うちの兄はいや言ってたからリアリティあったね。リアリティそうそう。タロはタロは弟だから。タロ弟だから。リカさんも食い下がらなかったですね一回。大丈夫って大丈夫じゃねえわ。いやいやいや帰れって言ってるよ。怖いよ。怖い怖い怖い。だよ。さあじゃあ判定聞いてみましょうか。じゃあ誰の妹が一番良かったでしょうか。スタッフさん判定をお願いします。伊藤さんだって言った。一番妹は私で、ね、うんうん、そっか、まあ嘘はついてますけどね。でも女って誰ってなって、ね、喧嘩させようとしてますからね、うん、でも妹と恋人はバチバチしてなかった。一番してなかった、うん、一番丸く収まった気がするね、うん、はい、ということで今回はミックの勝利でした。試練を乗り越えて仲良くなれたかな、うん、以上もっと美食伝でした。それではそろそろお時間です。いろんなテーマのお便り投稿お待ちしております。つながるジングル。敵沢なんで傘持ってないのよバッカね。ほら傘はあんたが持ちなさい。私を濡らさないようにね。さて今回はロストプリンセスを聞きながらお別れです。ではここで番組からのお知らせ。プリンセスコネクトリダイブ2017年リリース予定、事前登録受付中です。事前登録者の人数に応じてリリース時にプレゼントされるアイテム特典がランクアップしていきますので、ぜひ皆さんエントリーしてください。はい、そして公式ツイッターで豪華声優陣サイン色紙プレゼントキャンペーンを実施中。公式ツイッターアカウントをフォローし対象のキャンペーンツイートをリツイートしてくれた方の中から抽選で出演声優陣の直筆サイン色紙をプレゼント。8月28日までの対象声優は日笠陽子さん、福原彩香さん、木戸伊吹さんです。そして8月29日からは種田梨沙さん、遠山奈緒さん、早見沙織さんのキャンペーンがスタートしますよ。お楽しみに。そして公式ツイッターでは声優陣のスペシャルコメントも公開中。今週は花澤香菜さん、伊藤静香さん、久野美咲さん、そして来週は上坂すみれさん、川澄彩子さん、高橋千秋さん、千原みのりさんのコメントが順次公開されます。ぜひリツイートしてください。そしてそして日本コロンビアよりプリンセスコネクトリダイブボーカル CD プリコネキャラクターソング01が2017年9月20日に発売決定。私たち3人が歌うプリンセスコネクトリダイブメインテーマ曲ロストプリンセスに加え、ユイ役の種田梨沙さん、日和役の遠山奈緒さん、レイ役の早見沙織さんが歌う前作プリンセスコネクトテーマ曲つなぐものも収録。さらに私たち3人とユイ、レイ、日和の取り下ろし CD ドラマ雨の知恵顔時々空腹も収録されています。さらに CD のリリースイベントも決定。対象店舗にて先行予約してくださった方の中から抽選で150名様をイベントにご招待。日時は9月23日、出演者は私たち3人です。内容はトーク&ミニライブになります。詳細は日本コロンビアのホームページをご覧ください。そして響きラジオステーションでオンエアしているサイゲームス提供の番組合同公開録音イベント響きラジオステーションサイゲームス公開録音祭り、バカラジ、ウマ娘広報部&プリコネチャンネルリダイブが開催されます。日時は9月9日土曜日、会場は TFT ホール1000。出演声優はバカラジから脇あずみさん、河野まりかさん、まちこさん、そしてプリコネチャンネルの私たち3人です。さらに MC はウマ娘とプリンセスコネクトリダイブ両方に出演している大坪ゆかさんと松崎玲さんに決定。ライブも行いますのでぜひぜひ参加してくださいね。チケット価格は税込み4500円。いよいよ8月26日土曜日から一般発売が開始されます。詳細は響きラジオステーションの公式サイトをご覧ください。さて番組ではリスナーの皆さんからのメールを募集しています。プリンセスコネクトリダイブについてのお便り、推しのプリンセスについての投稿推しプリ、日常生活の選択について送っていただくプリンセスセレクト、
ささやかな幸せについて送っていただくコネクティングハッピー、そして伊藤さんに演じていただくコッコロの添い寝コーナー、そしてそしてキャルちゃんにね罵ってもらいたい方も送ってきてください、嘘だよそうだそうだ、送ってきてください。詳しくは投稿フォームをご参照ください。はい、プリコネチャンネルリライブは響きラジオステーションで毎週木曜配信、次回第6回は8月31日木曜日に配信です。カレンダーによくよくメモしておいてください。うん、ではプリコネチャンネルリライブ第5回はここまでです。お相手はペコリーヌ役マオト、コッコロ役伊藤美久と、キャラ役立花梨花でした。来週もプリコネチャンネルにリライブ。プリコネチャンネルリライブ、この番組はサイゲームスの提供でお送りいたしました。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。そう、先ほどの話でお好み焼きはお昼に食べないって、うん、そうなんですよ。東京関東の方は、はい、東京人はもう食べない。え、夜ご飯でなんかお店行って食べるとか、家で作る人少ないと思うんですよね。そうなんだ、うん、家で作るし、あとお好み焼きとご飯、うん、お父さんとかはそうだったんです。お好み焼きとご飯ですか？うん、お好み焼きも炭水化物なのに、炭水化物で炭水化物を食べるんですか？そうなんですよ。でもそういえばよくテレビとかでもそれがちょっとすごいっていう話とか聞くなって思ったんです。広島はお好み焼きと白ご飯は組み合わせない。じゃああれはお好み焼きだけで完結できちゃう。じゃああれは大阪ならではですね、お好み焼き定食。いやすごいカロリー、すごいカロリー。あー、だから関西の方やっぱみんなパワフルなのかな。あー、パワフル、そこから来てる源が。確かにたこ焼き器とかもみんなの家にあるんですよね。実家に一台あります、家に実家に。楽しそう、いつでもタコパできますね。タコパいいね。関東の人はお家で何作って楽しむんだろうね。確かに家族で、あ、でも、手巻き寿司みたいな、手巻き寿司パーティーみたいなのはやったことあります。なんか海苔と、なんかお刺身とみたいなので、いいですね。そういうことか。そう、あ、来ました。お好み焼き定食。そうなんですよ。なんかもうなんか写真がパワフルだもん。うん、写真すごい圧がすごいもん、なんか、うん、好み焼き。これお昼からいけちゃうもんね、関西の方。いやー、お腹いっぱいになっちゃうよ。うんうんうん、お好み焼きにたどり着かなそう。ご飯とお味噌汁とね。ここで満足して満足しちゃいそう。そうなんですよ。はい、はい、ということでお時間みたいですので、うん、皆さんもねお腹いっぱいから聞いてくれた人もね、ちょっと食べて挑戦してみてください。お好み焼き定食。はい、ということで次回も聞いてくださいね。バイバイ。バイバイ。